ヘイヘイヘイ、こんばんはんワンワンワン。Which clip that はい、オートクリップをしよう。あ、盛り上がった瞬間。配信 Which clip that あ、レトレタスさんこんばんは。いらっしゃい。レトレタスさんリズム天国好きだもんね。ギリ、おじー、レトレタスさん、たっちゃんさん、レトレタスさん、ノウサギ、こんばんは。お待たせしました。やります。ちょっとね、音が、あ、待って、カッパルさん、チコより、チコ寄れへん。ねえ、チコ寄れないじゃん。ちょっと待てい。ちょっと待てい。できないみたい。変な宇宙人。いい感じ。メダル14枚。どないなってんねや、これ。これどないなってんねや。ちょっと待てんや。待ってよ。せっかくセットしたのに。待てい。お腹チラ見せになってる。あれ、私いないじゃん。全くリズム天国見えへんやんけ。もうと、およよ、はるきさんこんばんは。目つぶって無茶な要望。今日はお腹配信からウエストが近いとかなんも見えんやろがい。初めからチコを寄ってもろてます。はい、じゃあやっていくね。とりあえずメダルをあと3枚か、3枚増やしますね。頑張ってやるから、まあ見てて。やりまーち。姉貴寄れやーって寄ってまーち。何も見えない。ちょ、戻してください。嫌です。あなたがやったんです。以上です。このゲーム以上です。みほちゃんがみんなも乗ってください。いくよー。何が起こってるかちょっと見てください。ピングー。あやり直したい。リズム光るか。今日も近いだろ。私がリズム乗ってる。ホップテップジャンプ、ホップテップジャンプ、グーグージャンプジャンプ、グージャンプジャンプ、グーよ。調子いいよ、調子いいよ。リングかさこさん130日連続押しありがとう。やつまさんこんばんは。こんばんは。ホップテープジャンプ、ホップテープジャンプ、ホップテープジャンプ、リングジャンプジャンプジャンプ、グー、ホップテープジャンプ、ホップテープジャンプ、ホップテープジャンプ、グー出れちゃう。間違った栄養得てる。でピングー、ちゃちゃまるさんこんばんにょ。画面に前の女の子が。やはぽんさんこんばんは。ガチむずいねんけど。おじ130日連続してありがとう。画面の前に女の子がってババグーって待って、マジでさ、これマジむずいんだけど、ここでしか得られない栄養吸収感じあるとか言うけんだけど、何も見えへんやろが。マジでむずい。これどうしたらいいんだ。次行くね。
何やってるかはさして。あ、ノウサギ270日連続視聴ありがとう。えらい、ノウサギ。状況を説明するね。あなたは説明してる。以上です。ちなみにやっぱりリズム天国やるとなんかすごい眠たくなっちゃう。なんでだろう。まずは練習です。A ボタンでジャンプ。いっぱい見る？よし、行くぞ。とりあえずメダル3つ集めさせて。集めさせて。チュンチュンチャン。やばい。みんなリズム天国いいね。てかすごいホームス感いいよ。タンタンタン。やり直すわ。やり直しまーす。あかん。ローリングって一緒だっけ？タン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 。あれあれ、ローリングってどうだったっけ？じゃなかったっけ？右か。ありがとう。ありがとうレタレタスさん。はい、完璧。ゆうさんこんばんは。やっぱさ、ニョキュルルー。はい、ぴょんぴょん。ローリン。なんか前のやつにって顔されてる。最悪。ローリン2、1、ゴー。なんでやよよくるりんぱ。くるりんぱくるりんぱ。くるりんぱ。はいよよぴょんぴょんぴょん。くるりんぴ。ローリンローリンくるりんぱ。ナイチュー。これはいったんじゃないでしょうかね。よかったんじゃないですか。わかんないと思いますけど。基本の出来が良いにゃ。生と動のコントラストもよかった。かなりいい感じだったんだが。ねえ、ちょっと待ってマジ無理なんだけど。ちょっとあとメダル3つがきついんだけど。なんで？画面ニュラコ天国や。謎やな。刺していったと思ったのにな。よトントントンタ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 ン。ここが画面キュルルンティコンかって。よそ見たら間違うんだよ。テンション上がるな。キュルルンリズムに乗ってます。キュルルンくるりんぱ。オーマイガー。くるりんぱくるりんぱ。2、1、はい。ワン、ツー、タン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 。くるりんぴくるりんぱ。いいぞ。くるりんぴゃくるりんぴゃくるりんぴゃ
入力が変。やってんのに。ぬ早いね。この曲を普段聴きしたくて調べたけど Spotify はまだだった。何？ボス猫ちゃんよりいっぱい聴くしかないな。生徒。やったー、来たー、最高来たぞ来たぞー、パラリンコー、いったぞいったぞーい。あー、最高ーあ、みんなは何が起こってるか分かんないと思うんですけどね。侍むずいんだよな。どうしよう、何が簡単かな。ありがとうレタレタンさんもありがとう。カニかな。戻るか。ちょっと待ってにゃ。バイバーイ。カニが3匹並んでバイバーイ。あなたは3匹目のカニです。ピッピッ。バイバーイ。よいしょ。こんなもんか。オッケー。あー、こんにゃら、かいちゃんいらっしゃい。今日は私リズムに乗っちゃいます。見ててください。あ、こうか。間違ったボタン。もうね。パほーあれね、あれね、あれね。ほー完璧やん。ほーたヒューヒューほっオッケーオッケーオッケー。カニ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 ほーカニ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 。あーカニ邪魔だぞ。まあ私にかかればこんなのも簡単ですかな。カニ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 ルンあははははしくったむずガチむず簡単じゃ最高目指してんだぞこっちはよ。遊びじゃねえんだぞ。オッケー。タンタンのとこどうすればいいんだろう。タンなんか連続どうすればいいの。いけたんじゃないこれ。3ミスぐらいだかな。3ミスなんですけど。今ねこれをねメダルを増やしてなんか変なやつやろうと思ってんだよね。なんかねカペバラさんがね脳がねほんとやられるって言ってるやつやりたくてメダル集めてんだけど集まんないのよ。これが難しくてね。やりまーす。タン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 脳が震える。そうなんだっけ、ロマネコンティね。ロマネコンティよ。怠惰ですよ。何ロマネコンティだっけ。いつも忘れちゃう。はタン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 ズッタタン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 タタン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 ペテコじゃん。オスって
怠惰怠惰です。タンタタタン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 タタタンんたんたたたちゃん邪魔たたたたたたたうーたたたうー来た見えれば難しくないぜ。タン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 トンテントンテントトテントトテンツクテンツクテンツクテンテン。完璧パーフェクト今。タンタンタンタタタタンタンタタタカタカタンタンタンタカタカタカタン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 。最後にやらかしたやっぱ最後にやるんやなわし。あと1枚かな。意外とできてるわ今日。まずむずいのしか残ってねえぞこれ。どうしたらいいんだ。いろいろあるよ。ステージこれやるしかないか。リミックスいきまーす。これマジむずくね。後のやつもよくない？カッパラさんいるかな。あ、意味わからん。リミースいいよな。おいタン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 袋にそうやりたいんだよね。フルスみたいやりたい。あ、間違った。操作わかんなかった。あ、待って待って、操作がわかんない。助けて、操作がわからない。どうやってやんだ。アドさんのリミックス最初から A ボタン押しっぱと変わるの？背景そうなの？マジかよ。A ボタンとか左とかね、わかる？マジ覚えらんない。出てほしいよね。あれまた間違った。待って待って、あれどれ？あれ下かな？下かな？あれ反対かな？操作を思い出すところがあるんだよ。これどっち？あ、また違う。待って待って、あれどれ？あれどれ？あれどれですか？ボタンガチでわかんねえ。左な。オッケー。タタタターン。ダメだ。ブレーキなんだろう。あ、オッケーオッケーオッケー。ブレーキ下だ。Oh my gosh! アクセル、あ、A だ A だ。ありがとう。
てっぴん。パンパン。これいけたかな。謎のリズム組織よりテクニかなりうわ惜しいな。これいけそうじゃない？ね。成長に例えるといいぞ。もう一回行ってみよう。なんかむずいよね。矢印ボタン今作の厄介。なるほどね。ないのか Wii には。ポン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 。あ、Aと B しかないんだ。グー。タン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 。ボタンが分かれば勝つことないぜ。どう？これむずい。オッケー。オッケー。おっしゃー。タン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 。グー。オッケー。タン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 。てっぴん。グー。パパパパン。パパパパン。パパパパパパン。おっ。よっしゃー、ノーミス。山田みおぴさんか。こんばんは。1ビッチありがとうございます。いらっしゃい。お久しぶりです。テクニカルなとこんばんは。そして決めどころバッチリ抑えてた。最高。A ボタンを押してね。B は使ったとしても A との同時をしたから A しか使わないやつ。そうなんだ。やったー。来たぞ。もうね袋来たぞ。これで多分17だって言ってたよね。うち結構リズム乗れてるくない？ねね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 、これ来たんじゃない？あれ、よっしゃす。ここはゲームではその他ビートスペルこれか。リズム落ちだったっけ？フォトボール。あ、これマスターってこれな。なんかこれが脳みそぶっ壊れるらしいのでやってみたいと思います。状況を説明するね。してください。親子がいます。はい。ピピピ。あなたは子供のフクロウです。はい。ピ以上です。うん。私は子供のフクロウです。以上です。新フクロウの後に続けて真似してね。新じゃないよ、親フクロウだよ。AI なの？あね。うん。うん。A ボタンでなく。おー。オッケー。次。なんかアジだみたい。なに下ボタンで細くなる。離すと元に戻る。もう一回やってみよう。おもろ。下ボタンで細くなる。離すと元に戻る。いいやん。オッケー。次行ってみよう。モアイみたいなやつかな。頭がモアイ？
たみたい。やってみよむずい、覚えるのやばくない？う。おお、覚えらんない。ボムリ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 、助けて助けて。もう一回やってみよう。あれどうだったっけ？ 3DS のやつ一番嫌いだったんだけど、これみたいなマジで、あーシビア。これむずくね？合ってんのかこれで。ガチむず。オッケー。順調？何？悔しい。待って待って。助けてタンタンタタンタンタントトトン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 。待って、どないなってんねや。細い服タン。あれれれれれれ。はあ。むずいむずいむずい、マジむずい。タンタン。は？ああ、ガチでわかんない、ガチでわかんない。ああ、わかんないよ。焼かれてる。待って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 。あ、オッケー、分かった。なんオッケー。焼かれている。ああ！待って、スローでやってけ、頼む。ライオンさん、こんばんは。
震える。ノマネコンティ。トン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 。何が正しい？ちょっと待って、もう一回やって、お願い。細くなる、でかくなる、泣く。もう一回やってみよう。あ？もう一回やってみよう。やめて、ほんまにわからん。なになになに？惜しい、ちょっと進んだ。タンタンよかった。もう一回やなんか惜しくない？惜しい。タン。むずい。なんだ、2回目がむずい。タン、はい、タン。よかった。あれれれれ、タイだですよ。惜しくないタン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 。違うのかな？タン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 。合ってるくない？タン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 
分かってる。もう一あー、ネズミこの野郎食っちゃうぞ。タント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 ンもう一回やって最後がなんだ、最後なんだっけ。タンタントンタンチャッチャンタントン。もう一回やってみよう。焼かれる。練習しないとダメだ。なんかわけわかんなくなっちゃう。一緒に。この無理ゲー感、学生時代のテストで一夜漬けを書く瞬間に使うのがやばすぎる。清水ちなみに最後細かくないといけない。注意。何？細くないといけない。なるほどね。分かった。あれ？なんかわけわかんなくなっちゃう。なんかわけわかんない。タン、はい、ちゃん、ちゃんちゃっちゃん、ちゃんちっちゃん、ちゃんちっちゃん、ちゃっちゃん、ちゃんちっちゃん、ち
チュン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 。もう一回やってみよわかったわかった。惜しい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 。もう笑うしかないけど。もう一回やってみよあ、惜しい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 、絶対惜しい今の。素晴らしい。やったー。待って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 。オッケー。楽しい楽しい楽しい。やってみよう。これがね、これエンドレスゲームだからこれって。オッケー。いいぞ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 。やってみよう。ドゥンドゥンじゃあオッケー。オーケやってみよう。ー。いいよ。行ってみよう。来るぞ。惜しい。じゃんじゃんじゃん。なるほどね。山田さん、フォローありがとう。もう一回やってみよう。もう一回はやってふざけんなよマジで。リズム乗ってたのに。オッケー。やばい、指が。やってみよう。いくぞオッケー。いいぞ。ー。次。ガチで前てるやつ、頭痛い頭痛いとか。いや、いけてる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 。来れる来れる。タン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 。ふう。余裕余裕。来るぞ。もう一回やってみよ悔しいおじい。てっちゃん、たんちゃん、たんちゃん、てっちゃん、てっつ、てっつ、てっ。う。素晴らしい。ふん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 。ほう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 ふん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 。来るぞー。やってきたぞ。あ、ほ、ほ、うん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 、ほ。オッケー。いいよ行ってみよう。ー。あ、うん、ふん。あれ、どうだったっけ、どうだったっけ、どうだったっけ、あれ、あれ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 。あれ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 脳が焼かれてる。あれそうか。オッケーオッケー。行ってみよう。あ、ふふあ、ふふふふふふ余裕。次。来るぞー。あ、ふふふふふあー、惜しい惜しい惜しいです惜しいんです。てっちゃん、てっちゃんね。だ、てっちゃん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 。もう一回やってあー、惜しいみよ惜しい惜しい惜しい。指だけ、あと指だけだ。だったてった。いやー、開かなくなっちゃう。
タタタテッタテッタテッタえもう一回やあ、惜しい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 ガチで惜しいタタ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 テッタテッタテッタもう一回やってみよう。どこが不安だってんだもう一回やってみよう。惜しい惜しい惜しいガチで惜しいんだってばタタ弓なの覚え芸なのガチでもう一回わあ指が追いつかねもう一回えあ惜しい素晴らしい。やったー早いよオッケー。次行ってみよう。オッケー。いいよ次行ってみよう。早い行ってみよう。やったオッケー。次行ってみよう。やってみよう。指が惜しい惜しもう一回やってみよう。い惜しくない惜しくない惜しくないあー指つるうっそー悔しい早すぎるもう一回やってみよう。あれタンタタタンでしょタンタタタンタントテトントテトントテトントテくっもう一回やってそーなんでタンタタタントテトンタントテトントテトントテトントテみよう。もう一回やってみよう。おかしいな見る目ないんじゃないもう一回やってみよう。むずすぎだろタントテトントテトンタントテトントテテトントテトンもうトテ一回やってみよう。タントテトンやってるタントテトンもう手が追いつかないのタントテトントテトントテトンタントテトントテトントテトントテあー手がつる手がつる手がつるもう一回やってみよう。タントテトンタントテトントテトントテトントテもう一回やってみよう。タンタントテトントテトンタントテトントテトントテトントテもう一回やあれねおかしいぞタントテトントテトントテタントテトントテトントテトン惜しい惜しいってみよう。惜しいんだよななんか惜しいもう一回やあーわけわからん本当に待って遅っタントもう一回やってみよう。タントテトンタントテトンもう一回やってみよう。タンテトンテトンタンもう一回やってみよう。タントンタンテトンもう一回やってみよう。
あー、焼かれてます。惜しい。惜しくない？間違ってるかな。惜しくない？私も見てない。リズムでやってる。間違ってる？ああ！見るとわけわかんなくなる。わかった。あー、悔しい、マジで。あー、絶対できてると思うのにな。しびれてきてる。いいぞ。早すぎんだろ。早すぎるってば。連打だよ。もう私の指はとっくにせろよ。よっしゃー。どうだ。疲れが見えてます。あら、わけわからん。本当にもうやばい、もうやばい。そうか。次行ってみよう。もう一回やってみよう。オッケーオッケー。どうやカピバラさん、私の力見たかにゃ。あー、押せなかった。もう早すぎてリズムが。あ、みのるさんこんばんは。わからねえ。もう私もわかんねえ。あー、しくった。おっしゃー。これ待って待って、これはもう見たら終わりなんだよな。頑張れ私。惜しくね。もう見たら終わり。悔しい。悔しい。もうちょっとだ。私絶対できる。悔しい。くっそ、最後がもう孫つく。
しいもう一回やってみよう。見たらわけわかんなくなっちゃう、本当に。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。悔しすぎる。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。指が疲れてきた。もう一回や悔しい悔しい悔しい。もう一回やってみよう。もう一回やってマジで腹立つこいつ。うるさん。もう一回やってみよう。もうちょっとね、グブジャンさんグッドイブニング。もう一回やってくっみよう。さー。タンタタタントテタントテタンタン。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もうくっさー。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やって勝ち悔しい。もう一回やってみよう。もう一回手が疲れてきてるんです。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。マジ悔しい。クブジャンさんこんばんは。タンタタタントテタントテタンテ。もう一回やってみよう。惜しくない？タントテタントテタンタントテタントテタントテタンテ。もう一回やってみよくう。っさもう一回やってー。もう一回やってみよ悔しう。もう一回やってみよう。い。頼むからオッケーと言ってくれ。もう一回やってみよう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 。悔しすぎる。もう一わかんなくなってきた。素晴らしい。もう許してもう一回やってみよう。許してああもう一回やってみよう。もうもう一回やってみよう。もうこれで来るじゃないでよ。もう一回やってみよああなんでだ。う。もう一回やってみよう。しんどい
いしんどいしんどい。おらーもう一回やってみよう。もうわからん。もうやばい。助けてもう一回やってみよう。ー。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。オッケー。次。履歴書かける。職務履歴書かける。履歴書かける。マジで頑張ろうかな。オッケー。指が死ぬ。やってみよう。もう一オーマイガッシュ。オーマイガッシュ。オッケー。ここなんだ。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。そう早い。もう一回やってみよう。悔しい。もう一回やってみよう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 。悔しい。もう一回やってみよう。最後がわからん。もう一回やってみよう。もう一回。マジ見たらマジでわかんない。マジでね、ボタンの押す順番だけを思い出せって感じ。これコツはそれ。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。わけわからなくてきた。わけわからん。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。悔しい。もう悔しもう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。い。悔しいよ。もう一回やってみよう。マジは合ってんのかな。もう一回やってみよう。最後かな。もう一回やってみよう。頭狂いそう。もう一回やってみよう。狂いそう。素晴らしい。もうやめて。もうやめて。もうやめて。なんでクリアできちゃったんだ。もう一回やってみよう。オッケー。あーなんでクリアしたの。やってみよう。もう一回やってみよう。あーもう無理かも。熱出そう。もう一回やってみよう。
くっそー、おっしゃー。早すぎる。指が追いつかない。指が追いつかない。わけわからない。もうリズムじゃないんだよ。このボタンが押せるかどうかなの。したもう分かんなくなっちゃった、本当に。あ、もうダメだ、もうダメだ。私ボタン忘れちゃった。あ、もうダメ、もう無理。本当にもう無理、本当にもう無理。あ、もう終わり。もうガチでもう無理。リズムが分かんなかった。やめてー。あー私が最後の早いやつができたのは、どうボタンを押せばいいのかっていうのを覚えてたからなの。だけど、もう見た瞬間にわけがわからなくなっちゃった。もうダメだ。もう一回だけやる。早すぎる。無理だ。いける感じあるよね、なんかね。指が動かない。助けて。ゆっくりやらせて。ダメだ。いけそうだけど、もうダメだ。どうなってる？下、何やってる私。もう何やってるか教えてくれ、わしが。ボタンがどうなってんのか教えてくれ。助けてくれ。
もう一回やってみよう。なるほどね。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。なるほどね。オッケー、よかった。もう一回やってみよう。ファもう一回やってみよう。ゲームを続ける。マジで無理も。でもなんかここクリアしたっけ終わりな感じしない？でもさ、誰かフクロウのさ、ボタン何本かちょっと待って、フクロウ待って、リース汗かいてきた待って、指がなくなる。指がなくなりそう。指ないなる。吹っ飛んでいく。助けて。最後のフクロウの指何をしてるか教えてくれ。助けて。助けて。助けて。誰か。助けて。助けて。何をしてるか教えてくれ。これ何をしてるか教えてくれ。最後どうなってる？もうゆっくりの時の記憶がなくてもうどうやってる？どのボタン押してる？これもう何のボタン押してる？やばいのやってますね。待って。ゆうさんかな？こんばんは。今脳を殺されたところです。脳が、殺されてしまったところで、これボタン最後何をしてるかってご存知ですか？もうやばいんだよね。待って待って。ガチで分かればいけそう。指だけ知りたい。指だけ教えてほしい。マジで袋のボタンの順番だけ教えてほしい。誰か知らない？本当にガチで。誰なの？最後何のボタン押してんねんか。わからんくなるから。それだけ教えてくれへんか。チャッピー教えてくれ。チャッピー教えてくれ。私がせっかくここまで来たんだけど。誰かさ、クリアできました？これ。ちょっと。これ、クリアできた？みんな。できた？仕事の頭じゃこのゲームは当然無理だとか言って。それね。はやばい、指がわからん、本当に。はい。指さえわかればできそうなのに。もうダメかも。もうやばいかも。汗かいてる。
本当に汗かいてる。私、冷房26でつけてるで汗かいてんだけど。チャッピーね、チャッピーに聞いてくるわ。チャッピーさ、マジでリズテンのさ、うちのチャッピーに聞いてみる。助けてー。つんくでもこれは厳しいね。メカネおやすみ。はい、野崎おやすみちゃん。なんか久しぶりに指に水拭きとかできそうよ、マジで。おい、おい、カピバラ、ここまで私はこの高みで待ってるぞうん、私はこの高みで待ってるぞ。つんくでも、いや、てかね、リズムじゃない。もう、指が押せるかどうかだから。ね、シウマコンテンツだと私はもう汗かきまくってて、今もうほんと腹減ったわ、マジで。腹減ります。死にそう、脳が震えて、タイだですよって言われてる今。マジで。なんとかコントカロマネコンティだよ。なんとかコントカが全然出てこないんだよな。チキンラーメンとビアが進む。おい。何ビアを飲んでるんだい。おい、カッパラさん、なんでなんだい。おい、俺の筋肉、なんでなんだい。くそ、マジで。カッパラさん、もうやめてもいい。今日もリズム天国。今日が最後にしようと思ってたんだけど。もうなんか別のゲームやってもいい。もうダメかも。もうダメかも。あー、やばいかも。何のボタン押せばいいのかだけマジで教えてくれ。マジで。どの順番で押せたんかガチでわからん。なぜそれまでの過程もできたのかもわからない。私にはわからない。チャッピー長考しとる。お疲れ様でした。まだ1時間15分しかやってない配信。もうやばい。しかもこの私がさ、全集中水の呼吸しすぎて黙るっていう。マジで。タンタタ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 っていうのわかんないよ。だから、下、メニューに戻る。ゲームを下続け、A、下、A、下についてみたいな感じやってんだけど、もうわからない。わからないんだよ。ああ。ガチチャッピーが今、ネットサーフィンしてくれてるわ。もう一回やるか。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。タントトン。もう一回やってみよう。もう一回わかった。やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。素晴らしい。やったー。終わったー。もう一回やってみよ終わったう。もう一回やってみよう。ー。殺
もうそもそもリズムの入りが無理。オッケー、次行ってみよう。もう一回やってみよう。死ぬもう一回やって死みよぬう。オッケー、次行ってみよう。もう一回やってみよう。ラヌもう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう間に合わない。オッケー。ほらやってみよう。もう一回やってみよう。オッケー。次さあ行ってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。悔しい。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。素晴らしい。やったもう一回やー。待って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 オッケー。次待ってやってみよう。もう一回やってみよう。待ってもう死んじゃう。もう一回やってみよう。もう一回脳がもう一回やってみよう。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 ちょっと待って。もう一回やって間に合わないもう一回間に合わない。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。待ってもう一早すぎる。もう一回誰だやってこのゲーム作ったの。オッケー。ほらやってみよう。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。泣いとるかな。もう一回やって入力が間に合わない。もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。もう一回や入力が間に合わん。もう一回やってみよう。父さんいらっしゃい。もう一回やってみよう。オッケー。次さあ。もう一回やってみよう。もうこんなん絶対入力できひんって。もう一回やってみよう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 。悔しい。もう一回やってみよう。悔しい。もう一回やってみよう。悔しい。もう一回やってみよう。悔しもう一回やってみよい。あう。もう一回やってみ
ってないか？合ってないか？タタタタンタタタンタタタンタタンなの。も無理無理、トトフさんにリッチありがとう。死んじゃう。もうマジ目押し。タタタタンタタタンタタタンタタンタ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 タン。このリズムを打つしかない。タタタタンタタタンタタタンタタン。マジでさ、なんで戦ってんだ。くそ悔しい悔しい悔しい。合ってないか？間に合わないってマジで。タンタタンタンタタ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 ン。無理だよマジ無理。やけくそになってる。タンタタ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 ン。無理無理。ラストラスト。タンタタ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 ン。ガチで無理じゃねこれ。ガチで無理。いや、ちょっと待って、できそう、なんか私できそうな気してんだよね。なんかできそうな気してるんだけど、もう、デジタルとか崩壊しとる、わし。頑張ろう。有力が間に合わない。タンタタタンタタタンタタタンタンタタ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 タ
もう一回やってみよう。合ってそう合ってそう。トントトトントントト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 もう一回やってみよう。トントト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 もう一回やってみよう。トントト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 もう一回やってみよう。トントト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 ントトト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 ン。もう一回やってみよう。合ってそうじゃない？トントトトントトトントトトントントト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 トン。もう一回やってみよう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 。タントタンタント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 もう一回やってみよう。もう一回やってみよう。
ったんだけどやめます。あー疲れたー。あのさこれゴールなくね？なんかクリアしたよってならんのやない？ちょっとあれも限界だよ。もう愛の限界です。ああ、うん、疲れた。疲れた。ありがとう。1234567はい。あったあったあった。後の曲やったらなんか著作権どうとかなんだよな。忘れてるやつある。めっちゃ頑張ったくない？めっちゃ頑張ったよ。相変わらずだな。マジむずい。ガチで頑張ったと思うんですけど、マジで頑張ったと思うんですけど、ありがとうございます。いい感じ。登山だとしたらマジ疲れた。マジで疲れた。マジでやってみてごらん。ほらやってみてごらん。マジでさあそこでいけるから高みを目指してごらん。あれ以上は無理です。もう人体が壊れます。以上です。うらうらマスコ気がする。本番をやり直す。不仲すぎるだろ。ありがとうからパラさん100日治療費ありがとう。ね、パドルさん10ヶ月連続サブスク更新ありがとうございます。
ほんでもってカッパルさんの100ビッツとサブスクプライムでハイプトレインが来てるわーい。私の壊れた脳が震える。脳が震えた脳が怠惰ですよ。ありがとう。明日もなんとか頑張れそうです。プリンピャむずいよね。気が濁ってないよな。ワンちゃんが来てます。下手すぎんこれマジで。メンバーより下手すぎん。基本ができてない。あった怒られた。こないだもここでねやり直しって言われてね進まなかったの。もう一回だけ頑張る。もうでも本当にマジでお知らせ。はい、ただいまかはい、結構です。このちょっと先をやっていこうかな。ありがとうハイプトレイン Thank you。 説明するね。脳が焼かれた人がこちらです。わかりました。もう指がもう感覚ありません。プリンパプルリンピャプルリンピャや最初がそもそもわからん。苦労やった後だったら何でも簡単に感じるな。ギスギスしてるけどもう放心状態。苦労難かったな。ギスギスではある。よしうまくなってる。おいスピンした後ホッとしちゃってなんかリズム取るの忘れちゃうんだよ。メンバーよりこれは基本できてたしよ。でも平凡。ほらやれたっちゅうにょ。やるときはやるから。やるときはやるから。そういうこっちゃ。でも私結構頑張った。マジで頑張れたんじゃないんですか。オーマイガッシュくぶちゃんさんありがとうくぶちゃんさん。ビッグラブくぶちゃんさん。私ちゃんとくぶちゃんさんビッグラブって言いながら手でハートの形作ってますから。ありがとうくぶちゃんさん。2個サブギフ送ってくださってありがとうございます。ハイプトレインのレベルが2になりました。やったーありがとうもう脳が焼かれてましたんでほんまにありがとうくぶちゃんさん。 Thank you forever。 Thank you くぶちゃんさん。
ありがとう、ぐーちゃんさん。もう4月もさ2週間終わってるじゃん。終わるじゃん。1月だったっけさ、私中年まだあと1ヶ月なんだよなって思ったら感慨深くない？早ないっていうか、もうみんなと会って1年経つんやと思って。まあおじに関してはもうちょっとマッチさんもそうやけど、もうちょっとさ、なんつうの、早い人もいるけどね。はるさんとかもちょっと早いか。これは仕様なの。バグってる？むずすぎる。食べたいな。今の私のこの疲れた脳みそに必要なもの何かと思いますか？カロリーエネルギーエネルギーが必要マジでぴょんぴょん。でも平凡。マジで私今必要なものは脳にちょうどいい。カロリー怠惰ですよ。カロリーが必要や。助けてくれ。気になり。はちょ。あ、2個になっちゃったみたい。あ、むずっ。あ、イェイ。あ、ワドリのリズム。なんか袋やった後は全部なんかライトに感じるわ脳が焼かれてるやつでこいつかわいいよな。かわいいよね、この逃げてるやつ。仲間の声。平凡。よしよしよし、進めれたらいいのじゃ。激しかったね。はい、ありがとう。カッパラさんとクブイジャスさんとパドルさんね、車掌さんありがとう。読み上げようにするとカウントダウンも読み上げる。あ、そうなのかな。チューチュートレイン Thank you。 わーい、ハイプチョレイン。どれなの。開けれるって言ってんだけど、どれかわかんないんだよね。これまたわからんくなった。どれや。またわかんなくなっちゃった。どれか。
なんか、ありがとう。かわいい。この魚くぶじゃさん、かわいいね。激しかったねーって言って、かわいいね。読み上げてくれてるね、そういえば。もうなんか、脳がもうなんか、パニックだから、もうわかんないけど。むずいかな。待って、新しいの来てるじゃん、縄跳び。TDP と縄跳び。状況を説明。ペットボトル以上です。縄跳びをします。はーい。まずははい。トレーナーのお姉はーい。パン。一休み。ちゃんちゃん、お疲れ。たっちゃんちゃん、今日ありがとう。遅くなっちゃったけど、今日もありがとう、たっちゃんさん。一休み。ありがとう、たっちゃんちゃん、おやすみ。たっちゃんちゃん、お疲れちゃん。たっちゃんちゃん。一休み。はわわ。今日もお疲れ様です。たっちゃんさん。一休み。いなくて大丈夫でちゅ。ああ。全然大丈夫、お疲れ様。ああ。いや、本当に遅くから来てくれてありがとう。なんでミサイなのよ。どこがミサイだったの？一休み。あれね、ヒッチハイクの時のミサイね。ひどい。イメージは朝日のミクルなのに、どうしてミサイって言わなきゃいけねえんだ。たっ OK です。ちゃんさん、おやすみなさい。きち。大丈夫ですか？次。大丈夫に決まってるべ。二重跳びです。たっちゃんさん、今日もお疲れ様です。あん。ありがとう、おやすみね、たっちゃんさん。きつもうこれやってみよう。なんでこんな道端で集まるか。なんでこんな道端で縄跳びやってんねん、こいつら。頑張れ。頑張れ。そうそれざい。むずっ。それざい。怖い。どういうこっちゃ。お疲れさん。むずっ。お姉さんより二重跳び楽しいね。飛びやると疲れるよ。ほんとに疲れるよね。わかる。もっとうまく。もっとうまく飛びたいな。やばい。ステージステージ10まで来た。これ何番まであるの？これステージって。ステージいくつまであるんですか？
マジ下手くそこれ。うずっ。ラランパー。わお。うずこれ。むず。ガチムズなんですけど。クリアできてろー。そのリズム組織より決めどころ。でも平凡。でもクリアできてたらいいでーち。レースだ。あーマジで疲れた。どうですかこれで。うわーまだある。シュート練習2。サッカーボールでシュート練習しましょう。オーバーヘッドキックもしちゃうんだよ。レッツキックオフ。メダル17枚。疲れたなほんまに疲れたかも。ちょっと待って、みんないる？ちょっとみんなまだ起きてる？しまった。苦労で脳焼かれた人間がこちらなんですけど、無事に無事に脳が焼かれた人間がこちらですが、今日なんか早めに終わろっかな。いやもうね、楽しみました。リズム天国は今日で一旦おしまいかなって思ってるんだけど、あと1回くらいなんかやってみたりとか、こう続けてみたりして面白そうなのとかがあったらまた続きやるとかでもいいかな。どうしよう。カピバラさん、なんか面白いのこれ教えてくれてありがとう。脳は焼かれたけど面白かったなんか負けず嫌いの根性出てしまった。いや絶対負けず嫌いだよね。なんかもうクリアしたらできるかもって思ったんだもん。なんかクリアできそうだったくない？でもやっぱりあれあそこまでできたのだいぶすごい。いやそうでしょ。ありがとうカッパラさん。そうだよね、頑張ったよ私。頑張ったよね。頑張ったよね私。
いや、早く終わるのもあれか。でも、あと1時間ぐらいは配信やっぱやりたいんだよね。1時ぐらいまでは配信やりたくて、1時間ちょっとか、3時間やりたいなーって思うから。リズテンはちょっと焼かれてしまったので、ちょっとチルゲーをやろうかな。ありがとう。あと1回ぐらいはやるかもしれません。ありがとうございます。ちょっと切り替えようかな。これじゃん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 言ってるっしょ。このゲームすごい音がでかいの私。ありがとうカッパラさん見守ってくれてみんなもありがとう。焼きにょらこ本当に焼かれてるよ。じゃじゃまりじゃん焼かれたわしののだってもうさこのわしがなんかもう喋られなくなってるからねこの私が喋れなくなっちゃってんですよ。口封じされてる口封じ口封じなのよ。いやマジで明日は釣りしよっかな。釣りをしなきゃいけないから一よっかな。ゲーム切り替えるね。ちょっと待ってね。焼肉不足。そうだよちゃちゃまりさん。わし焼肉食べたいんだよ。焼肉食べたいんだけど焼肉が食べられないんだ。焼肉食べに行く自分です。お友達募集中。頭痛い。はあ頭が爆発しちゃう。焼肉食べちゃい。やばい、チョマのことを考えたら悲しくなっちゃうんだわし。チョマ元気にしてるかな。チョマゆっくり休んで元気になってほしい。朝寝かきの猛獣ね。だってボディ変えるね。デカめですがどうしたみんな。どうした覚えいますかね。なんかすごい整ってきたわなんか整ってきたな。整ってきたわ。ちょっとだけね。さ見てほしいんだけどさ、今私はなんとこちらにおります。ネパールにネパールにいるんですけど、ちょっとこいつを見てほしいんだけどさ、これ見て。これちょっとでかくねえかな。ここ雪氷またぐぞみんな。ちょっと雪氷探さん頼むマジで。マルチにしとっか。マジで長くはやりません。長くとも1時間半、2時までに私は寝るのでマルチに。フレンズ名前何ここテラワロス。これ名前何これ。これ名前何。名前何ここ。幼虫ちゃじゃまるさんさすが。
名前何ここのやつ。今んとこ何考えとる。ヘラアロはな。チッピ違うな。スンダルパターンかな。これ名前何かな。ちなみにね、トラはね、一回ね、見っけたさ。画面がバグっとる。画面バグ。父ちゃんを探しに行きたいんです。見つけたんだよ。なんか、近くに多分いたんだけど、出ちゃった。私の朝は早いから、9時ぐらいから出発。うん、朝だと思う、多分。フレッシュ、フレッシュ、フレッシュ。夏の扉を開けて。フレッシュ、フレッシュ、フレッシュ。あれさ。あ。テント立てた。今日のポイントがね、近くにね、ないんですよ。9時からじゃん。多分移動にめっちゃ時間かかるから、5時から7時、南部の水辺あたりに出る。そうなんや。雪氷狙ってんねんけど、かな。1.8キロ先なんだよね。歩いてたら時間かかるでしょ。たまりさん飛べるよ。疲れた人を癒す狩りね。マジで、マジで、限界だった。でもよくあそこまで来て、本当にもう自分褒めたいもんだって。まあはね、ちなみに、買わないと。ですね、ちょっとショットガンを持ちました。なぜなら、水牛がめっちゃ襲ってくるからです。今日雪山で2回取れた。何でならない。私はまだ取ってないの、ちょっとまるさん。私はまだ取ってないのに。なんか水牛がね、あまりにもね、突進してくるからね、遠くからでもあいつら突進してきよるからね、ホットガンとか持ってないとマジ無理なんだよ。オッケーオッケー、待ってね、みんな。ありがとうございます。目標ってご飯のあたりじゃないといないんかな。一応テント張っていいからここまで飛べます。わしに。ランドマークここにある。やばいよね。虎はね、なんかね、こないだ見っけたの。虎のね、看板立てなさいみたいなあったあたりだから、なんかそう、この辺かな。この辺にいたと思う。多分なんか、どうだったっけ、どっかで撮りました。この家のあたりとか。ました。はい。受け前、農薬もいるね。みのりさん来た。じゃまるさん、ここ、あれかい、いらっしゃい。ほら、ちょっと先行っとるわ。指標狙いたいんだよね。農薬ガチでね、危ないかも。山頂のあたりに、なんか、なんて言えば、スポットがなくて、なんかね、それでね、徒歩で行かなきゃあそこまで行けないのすっごく大変なんだよね。もう道がわからんやろ。道なりに行かないと、無理です。険しくて、いいんです。
なみに私はめちゃめちゃ、餌ね、ハンターやるよ。餌はね、私が見っけたのはね、このポイント。ウェイポイントで設置してる。めっちゃ上。1.68 キロ先。もっと近くにもあんのかもしれないけど、私が見っけたのはあの山の上だった。はい、ライオンさん。ハンターになってます。足跡とかも見っけたんだよ。あ、ヒマラヤタールます。見ちゃった。なんか道すがらにもいそうだけどな。かけてはないけど。なんかね、ウサギとかキツネとかもいる。お、バギー乗ってった方がいいかな。やばい。やばい、あの人ズルしてる。ズルしてる。先に行って様子見て、あれだ、きっと川の様子見てくるってやつだよ、ミノルさん、多分あれ。あれ、川の様子見てくるってやつだ。どうしたの、ライオンさん。昨日のバロも楽しかったな。ホイちゃんとやってたバロラント面白かったな。マジで惜しかった、昨日私のクラッチ。だって全部頭当たってたんや、3人。あと1人だったんや。ほんとマジ爪が甘いんごね。甘いんごよ。やばい、ズルしてる、ほんとに。ズルだ。頑張ろう、みのりさん、うちら、ラマラソン。着くとも1時半ぐらいには。お、セッション去った。落ちた？じゃまりさん、落ちた？だよね。戻ってきたら教えて。誘い直すわ。急にレアツ消えたもん、なんか。レアツ消えた。歩けって言われてるかも、蹴る。おもろすぎだろ、それは。なんか落ちるときあるよね。この餌場はウサギとかじゃなかった。ねとか。お、ペットウサギですね。消えちゃった？ウサギね、石のところにね、逃げちゃうの。みたいな。リズム天国面白すぎて脳が焼かれちゃってノバネコンティになりそうだったんでやめました。タイだですよつって脳が震えるつって何のマネコンティだったかガチで思い出せないんだよな。何だったっけ？ペテルギウスのマネコンティか。ペテルギウスだ。開けなくなったんだと再起か？やばい、呪われてる。やばい、どうしよう。ちゃちゃまるさんが呪いだ。あ、バギーに乗った呪い。バギーに乗った呪いだ、これ、みのるさん絶対。ちゃまるさんが呪われているぞ。でもね、ユキヒョウの餌ポイントを探してたんですけど、いや、そこまで行くのしんどいな。遠いところに、いるんだけど、あそこまでね、取りに行くのが大変なんですよ。雪山すぎて。ユキヒョウだったら追っかけるわ。あ、待って、ウサギいるわ。あれならいける。はい。あし、待って、心臓ぶち抜いてるわ。最近は小型なので、
一撃で仕留め結構られるので。すぐ近くで、回収ができる。ありです。ちゃちゃまるさん、準備ができたら教えます。そそなしてあげたらいい。うんぴんが新しいって言って。ぱいちゃちゃまるさん、もうちょっとで出かけなするか。しばらく。食べなくなっちゃう。ああ。あと1キロもあるよ。やばいっしょ。だから早く、ハンターの朝は早いからね。ハンターの朝は早いんです。これなんか皆さんもかけてんな。ね、結構いっぱい動物いて面白い。思ったよりもいて面白かった。だって山の方に行ったっけ。もっと2人のデートを邪魔したくない。ほか本当全然大丈夫なのに。待って、いるって。マラヤタール。明日はね、釣り立つしようかなと。近くだったら、逃げてるね。バカ、はい。なんかあっちの方に行っても雪ひょいそうじゃんと思うけど。行ったんよ。行ったんだけど、ほら、あっちにも行ったんだよ。ほら、でもね、マークだけなの。本当は、お家とかあったらあっちの方まで、ファーストトラベルできるのになくて。なんかグーってなってる人。あ、いる待っているいるいるミノルさんいるよ !120、150メートル威嚇。いる。あ、いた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 。あ、多分いたぞ。岩のあたりだわ。あ、いなくなっちゃった。あ、悔しい。一瞬動いてんの見えたのに。やっぱ草の中に隠れちゃうのかな。意を消したかも。了解。いい。しゃがみました。簡単人生終わった。そんなバカな。再起動してきた。追うかな。だって T って言ってた。ごめん。ミスってんだよね。なんかね、雪氷ね、追ってみたんだよね、私も実は。だけどね、まあ追いつかんよ。あわわわ、やめて。でみるか。じゃむりさん、じゃむりさんの反対人生帰ってくる。くれない。
なんで蹴られちゃった？君はハンター用ですみたいな。あったく草で見えます。アップであったせい、あったんや。ファイル壊れるとかある？急に落ちて。あれじゃない？なんか整合性みたいな。他の方に、なんか絶対動いてたものがなんだよ。お、くぶちゃさんが来た。あ、見たいなぁ。それを見てます。お、絶対岩のあたりに走っとったんや。あ、見たいんや。だけど、その痕跡が全然。いいんや。ないじゃん。思うよな。ちょっと。でもね、この辺歩いてたんだよね。何かが。確かに餌場行った方が早いかな。痕跡ねえわ。ない。ゲーム内は、6時。やばい、行くか。夜さん。多分おらん。うちこの辺なんか絶対もぞもぞ動いたの見たけど、なんかね、雪ひょわけわかんないんだよね、マジで。姿が見えなくなっちゃう。ライトいらない？ライトついてんのかな？この辺にもいるのか。どっか餌場あんのかな？あんなとこまで行かなくて。見たことない？い。はい、どうぞ皆さん。姿でもだけでも見たいんだよね、ゆきひょうちゃん。テント出したよ。ん、またなんか動いている道中に、だね。そうだね。いるの役だったわ。
クも一撃で倒れないからさ。テントに行く。回収す。サバルさんどの辺でいなくなったんやろ。あと1時間以内に雪氷をゲットするんや。わあ、くぶちゃんさんだ。くぶちゃんさん。と持ちながら歩いてる。おいね、ご飯スポットまでとっかその辺にもあんだろうな、きっとご飯スポット。私にはこの辺を探索する元気はなかったよ。とりあえず探索しようと思って。探索して。い。声が出ない。あ、ありがとうみのりさん。T シャツ T シャツ。水辺あれはいるよ、なんか野薬みたいな。批評いるかな。そしたらあちあちだね。な感じでおるんじゃん。探索ならバギーがいいです。手が遠いな。あ、なるほどね。そうしときゃよかったんだ。置きっぱにしていいんだ。何今度しよう。スーパー遠いねんけど。スーパーファイよ。あ、いた。なんや。農薬。すっげえ遠い。マジで家ないから。あっち。よーちゃん。クエストできますよね、この辺。そうなんだ。なんかね、まだそこまでクエストやってない。なんか、空になんちゃらしなさいみたいなクエスト出てるけど、それはまあ途中までしかやってないからね。クエスト全然やってないからね。とりあえず脳駆けずり回ってるから、普通取ろうと思って。なんかとりあえず雪山の方に行ったら雪氷に会えるんだろうと思って、一生懸命雪山登ってたから。ミッション全然やってないんだ。探索メインで一旦やって、その後に、あのあれだな。本来の狩りをやったらいいってわけよな。えほんまにこの辺なんもなくない？なんだったらさ、もうこれ、マップの端の近くやから、この先、この線の先はもうなんか、行っちゃいけないとこだから、早く戻れって怒られんだよね。ギリギリのところにおるから。どんなところにいるんだろう。
た道なりに、あそこ近く見えるけど、難しいんです。これでも進んだかな。がついたら後ろとかに虎出てくるのか。ナイス。よいしょ。なんか汗かいた、ほんと。汗かいた。汗かきなんだよね。上から見ても全然ないんだよな。歌丸が機嫌悪くなった。絆が。歌丸との絆が途絶えてしまう。会いたい。会いたいなぁ。あ、うんぴある。農薬近い。農薬のうんぴあって農薬近いから襲われちゃうかも、うち。襲われちゃうかも。雪ひょうマジでさ、痕跡なしなしとなしじゃん。肉球ついてるね。足跡なんで。ほら、これ農薬だろ、ちゃうやん。ちゃうやろ、農薬探してんとちゃうんです。雪ひょう、幻の雪ひょうちゃんを見たいんです。何時？そうね、大体ね。ご飯時間が9時から12時のところだけど、今がまだ7時だから早く出てよかったね。タランタラタラタランラタランラララ。もうそろそろエーサスポットなんで、スローリー。カメラにいるのか。一回ね、なんかたまたま虎見かけた時はね、急になんかね、なんか近くにいた。でもね、なんか休んでた。急に出てきて。なんか看板かなんか木かなんかの近くで、なんか寝そべってて、はっ、それだってなって、なんか、マジでテンパったけど、なんか、普通にそれを確保することができた。バチで急にいたわ。襲ってくるっていうか、ほんと近くにい、18名様だ、こんばんは。いらっしゃい、ゆっくりしてってください。どうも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 。リズム天国やってたんですけど、脳を焼かれて、私が疲労困憊になってしまいましたので、1時間ほど、ハンターハンターをやろうと思って今。雪降ってる時なんて雪ひょう出ねえとかそういうのあんのかな。やさんです。はい、くぶちゃんさん。かわいいくぶ。一応ね、こないだはね、この辺で、なんか、気配があったりとか、餌場もここなんですけど、なんですけど。うん。いないね。パパさえなんか、なんつうの、押さえておけば、じゃないかな。
雪ないよね。こないだ来た時はね、この辺雪降ってて雪。なんかでも餌場だけど餌ないや。そういうこともあるんや。ちょっと崖下るだけで足場悪くて何歩きにくい。プールの待った方がええんかな。時間変えてみる。生き物の気配が全くないで。確かにね、いいとそうだけど、時間はまだ早いんだよね。早めでだからさ。マップフルじゃそうだったん。そうなんよ。本当にマップのギリギリなんだよね、これ。ね。テント張りました。なんか撃っちゃった。最悪。フルまで時間変えてみる。だったんだっけ。5社です。こんなとこまで来たのに。お、何泣いた。ゲロハレ。ゲロハレすぎん。雪ひょう諦めた方がいいかな。空とか探してた方が見つけやすいかな。もうちょい時間変えてみる。一応、父ちゃんのお時間は9時から12時の間です。なので今日天気良くない？天気良くない？天気良くない？全くいる気配がありません。生き物の命もありません。他のイートゾーンにいるのかな。でも他のイートゾーンマジで見かけたことないんだよ。見かけたことないんだよね。いますか？全然天気。全然晴れ。風めっちゃ吹いててうるさい上だもんね。山の上だからね。風向き最悪じゃん、これ。いらないかな。めっちゃかかんねんけど。あ、そうなんだ。ちょっと遠くの方がいい。あ、待って。
草です。タイマンガナ。プラにはあかんと思うんです。おお。時間をちょっとします。何回も時間変えてるからめっちゃあれやわ。お金かかるけど。死ぬほどお金かかるけど。これね、ここなんだよね。かな探しと。テント置きっぱなしにしとくわ。じゃ、まるさん帰ってこれそう？あ、やばいやばいやばい。やばいやばい。で、怒られたし、怒られんだよね。地に行けばいいんだろうね。して。標高高い方にいると思うんだよね。みんながいる方に。あ、待って。いなかったべや、今。中入ってたのに。なさそうですよね。また来よっかな。雪降らないと話になんないと思うんだよな。とりあえずだけど。さっきもさ、いるとき雪降ってたよね。か、気配感じたとき。けど、あの気配は一体何だったのかっていう。降ってたよね。誰か雪降らしてくれ。何見渡してても。生き物の命もなさそうでしょ。またまた私臭いかなまた。今日も臭い。臭いかな。ガン、ガン、頑張れなのよね。わー落ちました。ずーっと雪が積もってるわけじゃないんだね。ヒマラヤですか？ペルー、ネパール、山、高い山。マジでマレやで、みたいなこと言ってたんよ、あのガイドのお姉ちゃん。本当に幻みたいな。ちゃちゃまるさん2匹も2頭か、2頭も飼ってるんよ。いいなぁ。見つけて見てみたいなぁ。見てみたいなぁ。いるだけでもいいんだけど、全然いないんだよな。おかしいなぁ。たいなぁ。得られないもの。ね、動物いないよね、みのるさん。ね、わかる、いないよね。困ったな。水牛バトルする？水牛バトルも科ではある。生き物の気配がしねえよな。手とかウサギとかでもいるんだけどね。の役と。マジ、見渡す限り、岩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 、木、岩、ちょっと草、岩、岩、木、草、ちょっと草、岩、あとは岩。
おかしいなぁ。マジでないわ。時間変えすぎちゃった。カンカンデリデリだよね。こんなんね。無薬強いですかいいね。マジでそれはそうなんよ。それなんなんだよ。無薬はね、なんか水辺のあたりの方、うち山駆け降りてきちゃってるけど、逆サイの方にいるんだよね。こっちにもいるかもしれない。逆サイドの方。もうちょっと下の方に行くとなんか、ヤギっぽいやつとか、鹿っぽいやつもいるんだけど。あかんわ、みのりさん。これ、生き物おらへんわ。やっぱり私たちのなんか、覇気みたいな。これ。うち一回、ワープするわ。どうやったっけ。ここだよ、もともとの。わかんない遠すぎだろ。うわ。お、生き物の気配発見。本当に狭いよね、こう見たら。遠い。また1キロも先だ。天気です。天気が悪い方が嬉しいんでしゅ。雪降んなきゃ始まんないのさ。サクサクサク。玉見る。虎狩りに転校しますか？こうする？だって生き物がいないんだもん。それもあり。そうする？はい、うさぎ。かわいそう。ノウサギいるかもよ。ノウサギやっちまいました。ノウサギをやっちまいましたぜ。虎狙いに行くか、じゃあ。朝の方が虎いるんだよね。また時間変えて、虎狙いに行きますか。批評見たかったなぁ。会長。ノウサギ。アラやタールとかしかやっぱないんだよね。なんかね、液氷はね、なんかね、肉球のついてるね、足跡だっていうのもね、見たんだよ。私は見たんだけど、で、昨日、なんか追っかけてたんだよね。やった時にね。ワープしてから時間か了解？先ワープね。自分臭いもん、これ。臭いから逃げちゃった。雪降ってくれたらもう一回行きたいんだけど。山しかね、来てないんだよね。標高が高いところ。
らないから。の役です。あ、じゃあなんか違う生き物、ヒョウじゃない。これも違うんち。飛ぶか。飛びまーち。空は、これだ、この辺がいいんだろう。こっちの方がいいかな。南行こうかな。ラムリタかな。タケラかな。ラムリタね、オッケー。アストラバエオ。トラベオ。朝にしますか、時間。いっちゃ。これ時間変えるよ、みのりさん、うち。ほい、ほい、ほい、ほい。朝にするね。開幕っていうか、金かかるわ。6時とかでいい？もうちょっと、あれ？ 4 時とかの方がいい？ 6 時でいいかな。ほら、カルジョー。パピーン、パピーン。任せ了解。6時にします。オッケー。ハンターの朝は。おはようございます。なんか覚えてない。あ、でも虎のさ、看板みたいなの立てなさいみたいな。あったと思うんだ。そういうので見つけたんだろう。こっちだった気がする。臭いからし。はいわ、うち。匂い消し。ホラースポットはどこあんのかな？なんか、イートスポットとかあるといいかも。あ、そうなんだ。私もなんかね、看板とか立てたあたりの近くだったのは覚えてんだけど、なんか別にでも看板だったか、ポイントみたいなわけじゃなかった気が。急にいるよね、なんか寝てるよね。だからそれこそああいうなんか、あの辺だった気がすれば本当に、あの木の近くになんか急にいたんだよね。待ってた。そうだった気する。のイートスポット。にやったら虎出てくんの？ほっといたらいい。まあこういうなんか背丈の高い草の、はい、書いてこの。
ゃいい？どこだ？うん。てないない。アップペン。オレンジの上文字。あー、待って。あ、えオレンジオレンジの文字どころがない。ないのかも。なぜだ？あるってアウトスポットのあたり。あ、こっちね。こっちか。こっちなんだ。上の方なんだ。ちょっと北側ね。ある行った。なかったっぽく。詐欺取っても。あ、確かに、あんなとこで出たら、看板関係ないやんってなるね。最初はそこから始まるからさ、あの辺つうか、上の方、真ん中っつうのか。すげえ行くの大変じゃんとか思ってたんだよね。水牛の運費はありますが、赤ちゃん、あ、足跡的には違います。なんか草これ腫れてるくない？なんかもっと草が出なかったっけ？水牛の足跡と書いてある。かかってこい、トラー。ワンちゃんが警戒してくれると。で、あ、じゃあ、キョン発見。キョン見っけてもな。キョン撃って周りの動物いなくなっても嫌だしな。ウサギさんがいるみたい。悩ましいですね。会えると思う？なんか、今日調子悪くない？あった？え、嘘。私の目が節穴、ボンバー。あ、ほんとだ。あ、かわいい。足跡。ましょう。ジャングルの奥地に迷い込むのであった。
さなくてよかった、キョン。いるんじゃない？あ、びっくりした。水牛でもマジで、遠くから突進してくるから、マジ気を。一瞬です、本当に戦場になるから。うんち古いんじゃん。かなり古いってよ。トラマジでさ、捕まえさせる気あるかってぐらいいなくね？ファイトの。探そう。お、ちゃちゃまるさん来た。待って、キョンいる。わ、落ちてー。ないところ我慢してる。いや、古くても追ってったらいるといいんだけどな。へえ。なんか、横の方で足音してか声した。何の鳴き声だろ、今。おーい。これあかんな。一回ケース入り直した ?100 何ギガを。お疲れすぎ。ちゃちゃまるさん。帰ってこれた？よかったけど疲れや。それは大変や。どういうこっちゃ。来てくれたねよ。よかったです。でも発揮しました。ハンター試験受け直しとか言って大変だ。またあれね、トンパにいびられる。トンパにいびられるところがいる。インドキョン近くにいる。いや、キョンちゃうねん、うち探してんのは。ポロポロうんちも全然インドキョンだから違うし。いる？ガチ？ちょっと待って。細かいな。さあ、多すぎ。あれ、なんか見えるのね、グラフィックの限界で、なんか草が映ってないから、なんか、目の前にいるみたいな、近くにいるみたいな感じで見えるけど、実際は草に紛れててカメラ映らないみたいな、そういうことらしかった。隠してくる、マジで。全然倒しても大丈夫。ここにいるの。あいちゅう。ヨルさんが、この見つけるの大変ね。まあ、簡単にいたら、おないちゅう。
他によってもなっていうか。他にじゃあそんなにいっぱい会えるのって言ったら。え、じゃあ隠れてたりするでしょ。んえ、お水飲みに来たりするのトラ。なんだ、水。あ、いねえ、マジで。見つかんないね。ないな。探しに行かなきゃだね。もういないんだよね。痕跡も全然ないしさ。てか、また生き物、ない。生き物がいないです。ナイスくぶじゃしさん。かな。あ、ベル。むずいね。見つかんないね。てか、生き物、あ、待って。なんだっけ。なんて言われてたっけ。いたとら、嘘飛んできちゃった。待って、じゃ、丸さん。おーい。水飲んでる、マジか。パイソンだ。パイソンさん。いや、もう、ぴよぴよさん、もしくはロリシだけど。ロリシ。見たい、うち、トラ、はーい。インドキョンしかいない。あ、もう。水飲みに来るんね。でもちょっと遠いわ。このゲーム走り回って、乱射してた。テント、飛んだらいなくなんない？大丈夫？今ね、雪氷本当は見たかったんですけど、雪氷がちょっとむずいんで、あら、大丈夫。ありがとう。あ、ほんとだ、トラいる。あ、待って、あっちには今日多すぎるから、うち。ここまでね、全然ないの、うち。あ動いてる？オッケー。水で寝そべってるよ、あいつ。だと、打っちゃうな。
父さんにビッチありがとう。追加でありがとう。なんか、ロリシンもこのゲームやってるから、結構やってる人多いよね。バレるか。これ、ちゃちゃまりさんも狙ってもいいかなこれ。遠いよな、でも。うちの銃だと多分、もうちょっと近づかないと。まずい。逃げちゃうかな。あ、動き始めた。わあ、走っちゃった。バレたかな。あ、いなくなっちゃった。左いたか。あの草むらいそうだよね。バレて逃げたっていうよりか、水飲み終わって逃げたっていう感じだったと思うんだよな。めっちゃ買ってる。トラーなりすぎたか。打っときよかったかな。一応なんかここに虎の足跡はあるけど。やったかな。走るのが早いん。緊張やってたら逃げる。しないかな。パッパラがない。ないやろ。本石が多すぎ。たまるさんごめん。いるかも。いるかも。
犬が警戒してる、ちょたまるさん。いるわ。あいついや、私、画面入れたで。あ、いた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 。あ、ちゃまるさん。ありがとうございます。かわいそうなトラ。ありがとう、みのるさん。てください、頭蓋骨。ちゃまるさん、熱とどめかな。ちゃまるさん、どうぞ。入れて、ハッピーだったんで。ありがとう。シルバーよ、シルバー。オスだってよ。なんか立派だよね。なんかトラちゃんやっぱりなんかこの模様がかっこいいよなと。言ったらいいんでしょう。え頭硬いから頭打っちゃんでーな。頭蓋骨あっちゃんだよな。本当は体だよね。やっぱこの横からだよな。側面から。目、怖い。怖いね。見けた見けた、やったー。見けたぞー。やったぞー。うちらはトーラゲットだぜ。ワンちゃんが計画してくれたから見て。バロだったら勝ってた。素敵なトラありがとう。ちょっとくぼちゃんさんありがとう。ふんかくんかしてるの。そう。バロだったら勝ってたね、確かに。うちやっぱヘッショ狙っちゃうからさ。頭狙っちゃうのよ。バロやってるんで。やっぱりバロラントで、バンダルで頭狙うっていうのは気持ちのいいことですから。狙っちゃうんだよね。ああいうなんか草が多いところにいるんやな。あとなんかお水飲んでたり。普通にこうやって歩いてても正直。あ、芋焼酎さんおはよう。おはようございます。焼酎さんだ。今日はね、そろそろでも終わろうと思ってます。何かの鳴き声がしています。わかりません、何か。2半ぐらいに終わろうかなって思って。の方水牛見てないな、今日。水牛って言って。こっちね。ですよ。ああ。もうジューチューさんは今日は自宅なんですか？出張先ですか？出たってことは。ほら、ポッて出てくるから、やっぱ、走ったりするのあんのかな？ああ、空か。水牛、群れ、行くよーん。ラスト水牛狙って終わるか。水牛の群れ狙うぞー。またトールチャレンジする。あー、します。あ、でもね、マジでね、うちちょっとマジ、馬なったから見てほしいねんけど。マジで。
うまくなりましたんで。いっぱいいる。逃げちゃったか。私が走ったからかも。多分向かってくるよ、それ。出社して帰って、ゆすぎて、お疲れ様です。出社してたんや、今日。疲れすぎて。本いる。水牛、水牛。よな、みんななんかやっぱり夜更かしさんやから。君もね、実はね、捕まえたんだよ。トラブって。これポジション。ワンコ。な。東京ばっかり本当に。会社、会社のさあ、これ。やろう。びっくりした。水のあたり行ったらスイちゃうかな。完全にいなくなっちゃった。本いるわ、またあそこ。さっきや。あ、いる。今。牛さんいた。ね、こっち側に押しおったよ。寝るんだね。お疲れ様や。ゆっしーさん、あれやね、フランス負けてスペイン勝ったからさ、変なことになっちゃった。いや、もしかしたらアルゼンチン、もう行かないっていつもに言う。こちらこそ、ありがとう。で、グラシアス。アルゼンチンが勝って、スペインとアルゼンチン決勝に行きますようにということで、応援してます。みのるさんが水牛マタドールチャレンジしない。オッケー。ます。本当だ、いっぱいいる。待って、うち逃げちゃうかな、これ。はい、意外と近い。近いかも。うちが絶対バレてんだよね。we play Argentina. うんうん。If we win. そうだね、ファイナル。against Spain in how 待って。あと2時間か。来てる。またドルチャレンジ来た。やばい、2時間ドキドキするね。またドルチャレンジ来た。まず一旦周囲を警戒する。絶対にあいつらは来る。で、ショットガンを構えるんだ。いる。見て、うちのね、チャチャマルさん見た私の
成長した姿。勝ったらスペイントだよね。もう決まってるからね。これもらうのいいかないいのかな。分けて。ナイス。ね、避けるね、タイミングとかをね、覚えました。なんか、本当は見たいんだよな。アルゼンチンとなんだっけ、イングランド戦マジで。もう、いえ、見たいけど、もしかしたら私がさ、見たらさ、みたいな、そういうのなんかあるじゃん、野球みたいな。いや、絶対勝つと思う。強いから。勝つと思うし、勝つでしょうけど、なんか、違うな、みたいな。応援してます。ユッシーさん、もう行かなきゃっつっていうか、頑張ってね、ユッシーさん。ユンさんもなんか、マタドール強くなってない？マタドール力が上がってない？うん、ムチェスムチャスムチャスグラシアス。とってもベリーありがとうみたいな感じね。ベリーセンキューみたいな感じね。はい。いらっしゃい。グラシアス。ぱいちゃちゃまるさんがなんかやってる。なんも見えへん。です。たくさんありがとう。たくさんありがとうね。ありがとう。うつかりんさ。ほんまはあれやな。どこやないから。アルゼンチンしてあるから早く行かなきゃってこと。頑張って応援してください。喉はお気をつけてね。お、水牛いかくん、私も水牛打ちたいな。水牛チャレンジ、水牛チャレンジ。みんなでまず。絶対ね、うちのライフルだったら、あの距離じゃ。が見えんの？うち何も見えないんだけど。霧。いいよ、全然。私見えないから。だけよ。ないんだけど。あ、消えた水牛。あ、なくなっちゃう、ほんと。来てる。お、任せて、ちゃちゃまるさん。おナイスー。あら、ちゃちゃまるさん、この上の水牛ちゃんどうすんの？この水牛ちゃん。安い。ブロンズ。取ってきなさい。タッチを。わけで、水牛強くなったっしょ私。なんかさ、なんかね、なんかね、直前で避けれるってことがついてしまう。
はい、チャチャー。よし。あ、でもマジで終わるわ。終わる、もう。終わります。だだっ広いところに出た。あ、あほんまやばい、牛いっぱい。じゃじゃまるちゃん、逃げてる、水。まだいる。後続牛。ついて、私。まだいる。乱獲じゃ。戦争が始まっている。乱獲だったね、最後。いただこうかな。1%。あっちどうぞ。やばいことになってるよ。血の海だ。ここ真っ赤に染め上げてしまいました。見てください。大変なことになってる。よし、ということで今日は終わろうかなと思います。うわー、バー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 。最後に水牛乱獲祭りが始まりまして、ちょっとこれ、あ、乱獲でしたね。ちゃんと当たってるの。はい、ありがとう。おじょちゅうさんもお疲れ様です。いつも夜更かしさんだと思いますので、時々寝て、寝て、疲労回復でお過ごしください。よし。明日はね、釣り活しようと思います。やってです。ということで、今17名様ありがとうございます。今日もお疲れ様でした。いや、マジで本当に脳がね、壊されたガチで。あれやばいゲームだ、本当に。もうリズムじゃねえ、あれは。ボタンを押せるかどうかだから。楽しかった。ではですね。ありがとうね、くぶちゃんさん。今日もありがとうにギフトをいただきました。ブスク、ありがとうございます。
次はですね、今16名様だったかな。03、ちゃちゃまるさん、デルタさん、FS さん、もじょさん、クイムさん、くぼちゃんさん、抹茶さん、みのるさん、パドルさん、ロリシ、ネタネタした、おじゆうさん、ありがとうございました。ゆうさんも今日もゆっしーさんか、ありがとうございました。さんたち、ありがとうの最後に。くぶちゃんさんとパドルさん、今日は、ギフトと、ございます。アマプラのサブスク更新ありがとうございます。ありがとう。いつもみんな来てくれてありがとう。ビッグラブ、ビッグラブ。あ、みのりさんもお疲れ様ありがとうございます。みのりさんいつもありがとうね。本当にありがとう。心の友よ。ジャイアン。突然のジャイアン。ありがとう。ということで皆さんまた明日。See you again. セットワークバグのセット。バイバイ。みんなもゆっくり休んでください。おやすみなさい。あ、ちゃちゃまるさん。ありがとう。ちゃちゃまるさんとのお別れが。気をつけて行ってきてくださいね、ちゃちゃまるさん。お疲れ様でした。荷物をまとめて、別にください。忘れ物しないように、パンツと、歯磨きは買えばいいから、パンツと充電器は持ってった方がいいな。うん。出張が長くなるようでしたら、タコ足とか持った方が便利ではありますね。うんうん。うん。気をつけていってらっしゃいませ。じゃあね、みんなおやすみ、ゆっくり休んで。また明日、お疲れ様でした。じゃあね、バイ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 。